どうもこんにちは、おっさんゲームズです。アームズやっていきたいと思います。今回から忍者らによるグランプリ挑戦をしていきたいと思います。でレベル1レベル2はもう、クリアしていまして、レベル4からなんか強いボスが出てくるという噂を聞きましたので、ちょっと今回レベル4をチャレンジしていきたいと思います。オープニングが始まりました。ちょっと長いんですけど、しばしお付き合いください。厳かな雰囲気に包まれています今回のアームズグランプリ。私コブッシーも設備が伸びるようです。ちょっと噛んでしまいました。忍者らさんですね。所属、螺旋忍術大学。あ、大学生なんですか。身長179センチ、体重68キロ、年齢21歳です。好きなことがかくれんぼでしたね。はい、最初のお相手は DNA マンですね。忍術は見られるのか。まずは第一戦です。対戦相手は神秘のグリーンファイター DNA マン。渦巻く二重螺旋の腕を器用に合うよ。ごめんなさい、もう表示が早すぎて追いつけない。いつも通り、もうちょっとゆっくりしていただけたら嬉しいんですけどね。これお子様もね、もちろんプレイするわけでしょう。ついていけるんでしょうかね、本当にマジで。うわ、捕まった。OK。 おう、おう、うわ、くそ。相手にだけ回復させてしまった。 OK。 うっそ、うぃー、強いな、やっぱレベル4。 OK。 おっと、ナイスゲイ。うわ、やられた。うそ、そんなのありか。オッケー、諦めない。オッケー。うわー、捕まれた、やばい。よし、間に合った。残り3秒。いやー、ダメかと思った。よし、あー、くそ。オッケー、オッケー。うん、なんだ、あー、やられたー。なんか同じ手を食らってる気がするな。よし、オッケー、にーにー、勝ちました。かっこいい。はい、次行ってみたいと思います。アームズグランドプリックス第2戦。お相手は、リボンガールですね。目はすいません、もう第一声で噛んでしまいましたよ。もうなんて言うんですかね、
このゲームやってると自分の滑舌の悪さが分かってしまう。相手も打ってこないな。オッケー、掴んだ。うわ、おー、かくそ攻撃。オッケー、おーい、おい、オッケー。女の子の心はつかめないんですけどね。女の子はつかんでしまいました。うまくねえな。どちらかというと心をつかみたいな。よーい、なよい、たぶかった。やりましたね。いきます、よいしょ、なな、よいしょ、なな、よいしょ、なな、あくそ、うわー、やい、やられたな。強え。オッケー。あー、捕まった。あー、やべ、もう諦めるの。最後まで諦めちゃいけません。あーと言いつつやられてしまいました。強えな、おい。いきます、これ。数打つパターンだな、こいつ。うわ、やっぱり来た、クソ。オッケー、おう、うわ、やばい、うわー、やーっとっと、まずい、まずい、まずい、いけー。あーっと、あー、オッケー、よし、勝った。地味な勝ち方をしてしまいました。やりました、というわけで、まあ2勝することができましたので、今日はこの辺にしておきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。ではまた次回。